それでは、音声がつけられるようになったようですので、試してみます。これは J プラットパッド、特許情報プラットフォームの、検索ページです。左上に、特許実用新案の検索ページ、次が衣装の検索ページ、次は商用の検索ページですね。衣装。これ審判の、検索ページ。これは経過情報ですね。出願から登録までどういう経過をたどったかということがわかります。ここでちょっと特許実用新案の検索をしてみます。上から3つ目に、実用新案、特許実用新案テキスト検索というのがあります。ここをクリックします。そう検索のページが出てきます。左上に種別。ここに公開特許広報にチェックが、四角にチェックが入っています。公開特許広報は一度出願すれば全部公開になります。1年半で公開になります。その横に特許広報、ここチェック入れます。これは登録になったものがここになります。で、ここは実用新案、公開実用新案候補、ここチェック入れます。これは、平成7年度ぐらいまでは、実用新案も公開がされたんですけども、今は無審査になりまして、出願したらみんな登録になります。ですから、実用新案候補に、平成8年からはそういう形になってますね。ここで、下のキーワード、左下にキーワード、あります。この、検索項目に、ようやく請求の範囲があります。ここの横の、押しますと、ようやくとかいろいろこう、発明の名称とか、広報全文とかいうキーワードをこの中に入れて、調べるようになっています。だからこの項目を発明の名称で項目を選んだり、全文で項目を選んだり、権利範囲の請求範囲で項目を選んだりということができます。あと、出願人、発明者、あと代理人、それぞれですね。で、ここで衣装、発明の名称にチェックを入れまして、ここに、竹とんぼと入れます。ここは検索キーワードで意味として捉えてくれないものですから、カタカナで打つと、ひらがなのトンボはヒットしないんですね。ですから、竹。ひらがなも入れておきます。で、検索かけます。あ、ちょっと待ってください。ここに&で、上と下の項目の間に&ってありますけども、この横に広報全文書指摘記録を除く、ここもクリックするといろいろ出てきまして、同じ発明の名称を選んでですね、竹とんぼに、他になんか言葉を、例えば羽とか、竹とんぼの羽とかですね、なんかいうのがあればいいんですけど、まあそんなするとヒットしなくなるんで、かなり数が少ないでしょうから、ここはもうやめておきますね。で、このままで検索入れます。17件出てきました。ここで一覧表示をします。じゃあ、ここにずらっとこう出てきました。この中で公開候補が、5件、特許ですね。特許候補が1件もありません。ということは、5件出願しても、公開はされてますけど、全部特許になってないっていうことですね。あと、実用新案は平成7年度まではこれは、公開されてますけど、それ以降はみんな無審査ですから、みんな登録になってますね。これは、竹とんぼ。中島さんのを見てみましょう。これは書指摘事項で、出願番号、出願日、公開日、発明の名称、竹とんぼ、国際分類、権利範囲の数9、請求項の数ですね、9。
ずっと書籍やって、中島さんの出願で、弁理士伊藤さんが弁理士の出願ですね。下に横に図面があります。竹友の図面があります。これは、ようやく57番下のところですね。ようやくってあって、課題と解決手段と書いてあります。課題は竹とんぼが容易に、回収が容易に行える竹とんぼを提供する。これは、回収というのは、飛ばしたら戻ってくるということでしょうね。で、プロペプルとこのプロペプルの中心部に、というのは、この、右の図面で言いますと、プロペラブとプロペラの上端を止めているから、上端を固定した回転軸空部とからなり、この回転軸空部の下側を上側のプロペラを取り付けた側より重くすることによって構成した。右の図面を見てみますと、軸の4番目のところはちょっと太いですね。だからここをちょっと重くして上が細くしたということですね。そういうことで、あと、細かいところは読んでください。これね、今入れたんですけど、10分で音声は切れちゃうんですよ。知らなかったんですね。3回失敗しました。この内容の詳しいのは、ここ、文献単位、PDF ファイルというのが右にあります。ここを見てください。ここを開けば全文出てきます。横に、一遍開いてみましょう。時間があるかな。この上に、8303、これ暗証番号をここに入れます。音声でも教えてくれます。目の見えない人は。8303。入れて送信を送ります。あれ？これ全部出てきましたね。これ下でコピーすることも全然できます。取り込むことができますんで。一旦戻しますね。で、経過情報を見てみます。ここがちょっと大事です。ここ下の方に、出願細目、細項目記事、査定種別、査定なし、最終処分、未審査請求により、みなし取り下げ。要するに審査請求しないから取り下げられたんですね。よく勘違いしたんですけど、特許出願するとみんな登録になったもんだと思ってやってたんですけど、3年以内に審査請求をしないと取り下げになります。なぜかと言いますと、案だけで出願する方が非常に多いんですね。大手会社なんかも大変な量です。これだけは商品化するから大事だよというものについて、3年間ちょっと様子を見て、もちろん3年でなくてもいいんですけどね、審査請求をしましょうと。で、登録に乗っていこうというものについてのみ審査をしましょうというのが、この審査請求です。でしなければ、取り下げになってしまいます。こういう要注意です、皆さん。今日はもう時間がないんで、ここまでにしておきます。